こんばんは。こんばんは。ハート、音符、アイス食べてありがとうございます。ペンギンちゃん、ありがとうございます。ハート、アイス、お花、ジージーもありがとうございます。マスクごめんなさい、すっぴんです。なんかマスクしてるとやっぱさ、いつも私声ちっちゃいのに、よりなんかこの布一枚あるだけでまた声が小さく聞き取りづらくなっちゃってるかもしれない。ごめんなさい。ハート拍手、アイスありがとうございます。こんばんは。こんばんは。聞こえる？音量マックスやば、音量マックスでちょうどいいぐらいってこと？やばすぎる。どんだけ私声ちっちゃいの？あんま変わんない？普段と。あんま布一枚じゃ変わんないのか。だるまハート、アイスありがとうございます。昨日の生誕祭のお話ね、配信で話し足りなかったことを今日も話したいんですが、またギリギリです配信。だるまハートありがとうございます。なんか自分が持ってた以上に感じてなかった緊張があったらしく、昨日すぐに寝て、そのやっと寝る準備が終わった後ね、で今日も一回お昼寝してた、知らないうちにでも45分だけ微妙な時間、1時間もない。でもそれぐらいがちょうどいいんだもんね、お昼寝時間は長すぎず短すぎず。ハート、アイス、ありがとうございます。気づいたら乙女とシルクと一緒に寝てました2匹も一緒に可愛い顔して寝てた。みんなも寝落ちしてた？だよね。はじめまして、ありがとうございますハートありがとうございます。幸せな時間を今日も過ごせました、2匹のおかげで。今日すっごい暑くてびっくりした。ちょっとだけ外出た時に日差しが強すぎて、これはもう日傘と日焼け止め塗らないとやばいなっていうぐらい危険を感じた私の肌が。私割と日焼けしやすいタイプなんだけど、すぐ赤くなって意外と色が元に戻るタイプだからいいんだけど、それでもなんか危険を感じたぐらい暑い、じりじりとした日差しを感じたよ。30度、やば、夏だよ、やばすぎる。ハート、アイス、お茶ありがとうございます。びっくり、夏だね。明日も暑いのかな、今日ぐらい30度。こんな暑いとさ、外出た時アイスとかかき氷食べたくなるよね。もうハート、アイス、あ、ネモちゃん、これはサバなんだ、ありがとうございますこんばんは、こんばんは。え、乙女食べてありがとうございます。確かに歩いてなくても外出て立ってるだけでも暑いよね。もう夏じゃんもう春終わり、いい音あ、アジね、アジなんだ。
え、じゃあ3種類目だ今。サバ、マグロ、アジの3種類。何種類まであるんだろう。アイスハート、ありがとうございます。もう春じゃないよね。なんか5月ってさ、どの季節にも当たらなくない？春と梅雨前の夏、夏前の梅雨、なんか難しい。でも過ごしやすいっちゃ過ごしやすいから一番大好きなんですけど一応でも春でも夏前、もう初夏なの？でも梅雨がまだあるじゃん。5月まだ春、春か。アイスいっぱいありがとうございます6月は梅雨ねちょっと偏頭痛持ちの人はちょっと辛い時期ですよね。我慢というか耐えなきゃいけない月辛いよね毎年。雨降るね、一年中いつかは雨降るけど、特に雨の多い6月辛いね。一緒に頑張ろうね耐えられないぐらい辛い人は絶対いるよね。病院でお薬もらわないと。アイスハート、ありがとうございます。お茶もありがとうございます。そうね、一番髪の毛が嫌かも。私は巻きが取れちゃう。ねえ、そろそろクーラーをつけないと。まだ大丈夫だけど。こんばんは、こんばんは乙女は今ねご飯食べてます。このカリカリ音、乙女ちゃんです。聞こえた？シルクは熟睡中です、ベッドで偉っ、エアコンの掃除したんだって。私もしなきゃ。最後につけたの冬の暖房だから猫の毛とほこりがやばそう。だってさ、アーヤの前自己紹介 MC で言ってた、1ヶ月に1回エアコンのフィルターの掃除はしないといけないみたいな、した方がいいなのかなって言ってて、わ確かに忘れてたと思って、しなきゃ。月1やば。まあでも毎日夏つけてればそりゃそれぐらいやんなきゃダメか。今年ちょっと頑張ろう、綺麗な空気をお家にで1くらいしかしてない。でも基本みんなそうなっちゃうんだよね。私も実際そう、一緒言われて気づいた。気にならない。あ、そっか、掃除すれば電気代節約にもなるんだ。あ、確かに、すごい、そういうことね。あとなんか変な匂いしたら掃除するっていう人もいるよねもうその頃には遅いぐらいホコリ溜まってるよね絶対それやばいやつね、フィルターがたまにあるよねその匂い、飲食店というかお店で気になっちゃう。私そういうの敏感。ハート、ありがとうございます。忙しくてできないのかな。私もどんぐらいは汚いんだろう。ここはつける前に掃除します、ちゃんと。うちわだけでは絶対無理や
レインボースター、ハート、バラ、ありがとうございます。ダルマもありがとうございます。確かに試運転も大事。そっか、扇風機でもいいんだよね。でも結局爬虫類いるから冷房なんだよな。やばい、虫がな、死んでたなって。ハート、ありがとうございます。夏なぁ、蚊も増えるし、刺されないといいなぁ。まだ刺されてないです。ちなみにゆきさんか誰かもう刺されたって言ってたよね。早くない？私大型なのにさ、名古屋に来てからあんまり刺されてない気がするんだよね。絶対蚊の種類って一緒じゃん、野生の蚊。神奈川と愛知で違うわけがないから、なんだろう、場所かな、わかんないや。刺されないといいな今年も。そう、大型が刺されやすいって言うけど、私大型なのに名古屋でないんだよな。まあ嬉しいからいいや。確かにたまにね、そう、劇場にいるの。ここは無費置いておかないと。体温が高いと刺されやすい。待って、それかな。私今まで平熱が35度台だったんですよ。なんかここ数年で平熱が36度後半ぐらいで急に上がったんだよね。それはなんだ、代謝が良くなったから。どういうこと、そういうことかな。え、そう、35度台だったの。だからちょっとの熱、36度8分とかになるともう結構辛かったイメージ。やっぱ運動するようになったから。まあいいことか。アイスペンギン、ありがとうございます。新人代謝が良くなったから。うわー、やっぱそうなんだ。じゃあ私は名古屋に来てスキーに入って運動並みのダンスをするようになって良くなってるってことね。健康的になってるんだ。ほう。はあ、そういうことか、嬉しいんだ。じゃあ、ハート、ありがとうございます。確かにプロテインこれで飲んだら最高だね。ね。あ、確かに蚊が寄ってくる人は足の裏をきれいに洗うといいって言うけどさ、そんなに変わるのかな、やったことない。本当？なんでマスクしてるの？ごめんなさい、何も風邪とかじゃないんです、すっぴんなんです、ごめんなさい。今日で435日、私もそのさ、足の裏をきれいにすると蚊が寄らなくなるっていうのはなんかの昔のテレビ番組で聞いたことがあって、わかんないや。本当に蚊を使った実験をしてる人にしかわからないよね。すごい面白いよね、いろんな研究があるんだもんね。
ハートレンボスター、ありがとうございます。いやもう終わっちゃう、早っ。待って、ボウフラってなんだっけ、なんかのあれだよね、赤ちゃんみたいな湧く虫だよね、微生物みたいな。乙女どこ、乙女ちゃん夢中で、あ、蚊の赤ちゃんか。いや見たことないか、ある、乙女はないか。おいで、この幼虫、ちっちゃいやつだよね、見たことないかもしれない。でも調べたら見たことあると思うのかな。でも調べたくないかも、あんまり。YouTube とかで調べたらねえ。乙女ちゃん、乙女どうしたの、うん、かわいいなー。今日かわいい声出る、乙女。え、かわいい乙女、乙女ちゃん、片付けないと。あとちょっとしかない、お父ちゃん。鏡が。壊れてる。お父ちゃん。終わっちゃうよ、こちこちこち。全然見えん、トイちゃん、お尻お尻、顔見せないじゃん今日、乙女。ちゃんこっちだよ、全然こっちめっちゃ見るやん。かわいい、全然顔見るじゃん、乙女。見てくれんの。ありがとう。とびちゃん甘えてるね、かわいいです。今日も赤ちゃんみたい。本当に。かわいいな、画面から見てもかわいいや、行動が。あ、見える、見えない。ああ、いいね、いいね。気持ち程度の。え？かわいいってみんな。よかったね、乙女。乙女はなんていう種類の猫ですか？ミックスなんですけど、なんだと思いますか？なんだと思いますか？スコティッシュとチンチラゴールデンのハーフです。え、かわいい、埋まった。乙女、乙女じゃん。
もう時間なんじゃない？やばい。怖いです。ハートありがとうございます。やばい、あと2分しかないって。先にランキングを読みます。1位ハッピーさん、2位バツ違う。クロミちゃん3位、ハッピーさん4位、松丸くん5位、ハッピーさん6位、ハッピーさん7位、猫ちゃん8位、キルミちゃん9位、白蛇ちゃん10位、学生のアバターさん11位、サーさん12位、クマちゃん13位、ダルマのアバターさん、ありがとうございました。アイスハート、そうね、終わっちゃうよ。大丈夫じ。皆さんありがとうございました。おやすみなさい、ゆっくり休んでください。やばいね。ありがとうございました。おやすみなさい、ありがとう。寝るね。バイバイみんな、ありがとう、明日ね。